どれだけ暑さがきつくても学園の風紀を守るために日々自分のトレーナーと風紀チェックを行いその様子を互いに報告する稲荷湾とバンブーメモリー。おうバンブー、夏は楽しんでるかい？オス、夏休みでもトレーナーさんと一緒に風紀保全活動をしているっす。さすがバンブーだぜ。あたしは旦那と海に行く準備をしていてな、店で水着の試着をしていたんでパレオだのビキニだの試着して旦那に見せていたらよ、旦那のやつ露骨に目をそらしやがってな、やましいことがねえか家に帰ってから買ったばかりの紫のビキニを着て厳重に風紀チェックしたってもんよ。オス、さすが稲荷先輩っす。あたしも海の風紀保全活動のために水着を買ったっす。それで風紀的に問題ないか水着を着てトレーナーさんに見せたっすけどトレーナーさんが顔を赤くしてあたしの体から目をそらしたんで風紀違反をしていないかしっかりと6時間かけて風紀チェックしたっす。バンブーの水着が可愛くてだなんて風紀を乱すことを言ったんでさらに3時間の追加風紀チェックを行ったっす。さすがバンブー、風紀委員は伊達じゃねえな。オス、この調子で今年の夏も風紀を守っていくっす。おう、あたしも旦那と力を合わせて風紀を守ってみせるぜ。おうバンブー、最近はセミがうるせえな。オス、元気があっていいっすけどうるさいっす。そこで思ったんだけどよ、セミが鳴くのはメスのセミに求愛するためだろ？そうっすね。ってことはセミの鳴き声に負けねえくらい風紀チェックスや鳴き声も気にならなくなると思ってよ。旦那にセミみてえに抱きついてどっちの求愛が激しいかセミと風紀バトルをしたんでどっちが勝ったっすか？てやんで結局勝敗がつく前に疲れ切っちまって旦那と一緒に風紀チェック接続状態で寝ちまったんででもよ、疲れ切ったおかげでセミの鳴き声が気にならないくらい気持ちよく眠れたぜ。オス、結果オーライっす。あたしも帰ったらトレーナーさんと風紀チェックして風紀委員の名誉をかけた風紀バトルをセミに挑んでみるっす。おう、頑張んなバンブー。おうバンブー、実は旦那のベッドの下から風紀を乱す雑誌を見つけちまってな。オス、一大事っす。雑誌には逆バニーだのマイクロビキニだの涼しそうな衣装を着た馬娘の写真が載っていてな。旦那を問い詰めたら風紀を守るために風紀を乱すものを勉強していたっていうもんだからよ。そんなに勉強したけりゃ私が着てみせてやらって言ってやったんでそしたら旦那が衣装を用意してくれたんでそいつを着たら旦那がすごく喜んでくれてよ。喜んでる隙をついて衣装を取っ替え引っ換えしながら風紀チェックして風紀を守りきったってわけよ。オス、さすが稲荷先輩っす。あたしもトレーナーさんの部屋の天井裏でそういう雑誌を見つけたことがあるっす。ボーイッシュ専門雑誌とか書かれていたんでトレーナーさんを問い詰めたらバンブーみたいな子がタイプでと言ったんで本物が目の前にいるっすよねと言ってから8時間の風紀チェックをみっちり取り行ったっす。最後には写真より本物が一番だと分かってくれたんでよかったっす。さすがバンブーだぜ、見事に風紀を守ったな。風紀委員の道は日進月歩、地道に頑張るっす。おうバンブー、この前のビーチバレーは楽しかったな。オス、稲荷先輩と稲トレさんの連携プレイはお見事でした。へへ、バンブーとバントレさんも息ぴったりで手強かったぜ。オス、ありがとうございます。それにしても旦那がビーチバレーの最中に私の方を見ようとしなかったからそれを問い詰めたら揺れすぎて直視できなかったって言いやがってな。このままじゃ次にビーチバレーした時に負けちまうと思ってしっかり風紀チェックして揺れに慣れさせたんでこれで次のビーチバレーでも存分にやり合えるってもんよ。さすが稲荷先輩、すごい向上心っす。あたしもトレーナーさんがバンブーのボディラインが眩しくてと言ってこっちを見ようとしないんでみっちり風紀チェックしてボディラインに目を慣れさせたっす。そしたらトレーナーさんが多分一生慣れないと思うと風紀を乱すことを言ったんで追加で風紀チェックしたっす。弱点を克服するのはとても難しいことだと思い知ったっす。旦那も完全に慣れたってわけじゃねえしこいつは難しい問題だぜ。まあ時間はたっぷりあることだしじっくりと慣れさせていこうぜ。この先長い付き合いになるんだからよ。オス、一生の付き合いっすから気長にやっていくっす。おうバンブー、最近は暑くて仕方ねえな。オス、汗ダクダクで参ってしまいそうっす。てやんでー、こういう時だからこそ風紀チェックは怠ったらいけねえ。暑い時に風紀チェックするとな、暑い夜の中で旦那と溶け合える感じがしていい気分になれるってもんよ。人ってのは暑くなると風紀を乱しがちだからよ。ドロドロになるくらい激しい風紀チェックで風紀を守り抜いたってわけでオス、さすが稲荷先輩っす。あたしもどんなに暑くてもトレーナーさんとの風紀チェックは欠かさないっす。
けどトレーナーさんが風紀チェックの際に私のうなじの匂いを嗅いできたんで少し問い詰めたらバンブーの匂いがして安心するとか風紀を乱すことを言ってきたっす。もちろん追加の風紀チェックをしてバッチリ風紀を守ったっす。さすがバンブーだぜ。記録的な酷暑でも風紀委員は止められねえな。オス、こまめな水分補給を行って安全に風紀チェックを行うっす。稲荷先輩も熱中症には気をつけてくださいっす。おうよ、わかったぜバンブー。こいつらどこからでもコンボを繋いでくるな。おうバンブー、最近は熱中症が流行り出してるみてえじゃねえか。オス、風紀委員全員で熱中症予防キャンペーンを実施中っす。へへ、風紀委員は頼もしいぜ。あたしも旦那と風紀チェックするときに熱中症で倒れたらいけねえと思っていつも旦那と熱中症って言い合ってるんでけどあんまり熱中症っていうもんだから唇と舌がふやけちまったんで何事もほどほどが大切って学びを得たわけよ。オス、さすが稲荷先輩っす。あたしも日頃からトレーナーさんと熱中症って言い合ってるっす。そしたらあたしの方が癖になってしまったんで風紀チェックするときに熱中症と言い過ぎてしまったっす。バンブーは甘えん坊だなとかトレーナーさんが風紀を乱すことを言ったんでその日は倍の風紀チェックと熱中症キャンペーンを行ったっす。さすがバンブーだぜ。お前さんのおかげで熱中症にならずに済むってもんよ。オス。けど油断大敵っす。熱中症は気がついたらなっているものっすから。これからもトレーナーさんと熱中症と言い合って警戒意識を高めていくっす。あたしも負けてらんねえな。帰ったら旦那に熱中症と何度も言ってやるぜ。おうバンブー、この前ゴルシが持ってるやつみたいなでかい水鉄砲を買ったんでそれはすごいっす。そんで旦那と風呂場で試しに打ち合ってみたんだが派手に水が出て面白かったぜ。けど旦那のやつしばらく私に打ってから全然打たなくなってどうしたのか聞いたら稲荷の服が透けるからって言ったからよ。てやんでこのぐらい透けるうちに入らねえ、本当のずぶ濡れってやつを教えてやらーと言って旦那を持ち上げて風呂桶に入れてやったってもんよ。それから旦那の水鉄砲を使って弾切れになるまで風紀チェックを決めてやったぜ。楽しかったからまたやりたいぜ。オス、さすが稲荷先輩っす。あたしも昨日トレーナーさんと水鉄砲で遊んだっす。二人で白いシャツを着て先にシャツが透けた方が負けというルールで遊んだっす。しばらく水鉄砲を打ち合っていたらトレーナーさんの引き締まった体が透けて見えてきてこれは風紀を乱していると確信したっす。風邪をひくといけないんで脱いでくださいっす。でもまだ勝負が、早く。という流れで白いシャツを脱がしてトレーナーさんの水鉄砲で念入りに風紀チェックしたっす。さすがバンブーだぜ。見事に風紀を守っているじゃねえか。夏は肌の露出が増える季節っす。引き続き厳重な風紀チェックで風紀を守っていくっす。おうバンブー、日焼け止めクリームはきちんと使ってるかい？オス、アスリートなら必需品っす。あたしも日焼け止めを使ってるんだけどよ。背中とか塗りにくいところは旦那に塗ってもらってるんで日焼け止めを塗るのはいいんだけどどのくらい塗ればいいのかわかりにくいよななんて旦那が言うもんだから予行練習ってわけで水着姿で寝転がってあたしの全身をくまなく塗ってもらったんで日焼け止めを塗ってもらってる最中に風紀の高まりを感じたんだが旦那が真剣に塗ってくれてるからそこはこらえたんでその後は寝室で溜まった分を一気に風紀チェックってなもんよ。オス、さすが稲荷先輩っす。あたしもトレーナーさんによく日焼け止めを塗ってもらうっす。海に行く時にも全身を塗ってもらったっすけどトレーナーさんがなぜか緊張してたっす。理由を聞くとバンブーの体があまりに綺麗だからつい緊張してしまうと風紀を乱すことを言ってきたんで緊張をほぐすために風紀チェックをしたっす。その後はリラックスして日焼け止めを塗ってもらえたしあたしもトレーナーさんの全身に日焼け止めを塗れたんでよかったっす。さすがバンブーだぜ。風紀チェックをうまく使ってるな。オス、風紀チェックは奥が深いっす。まだまだ精進していくっす。外で風紀チェックを追っ始めないくらいの判断力はバンブーにも残ってるのか。おうバンブー、この前旦那と家にいた時あんまり暑いもんだから袋いっぱいのアイスを買ってきたんでオス、景気がいいっすね。そんで旦那とアイスを食べたんだけどよ、旦那がソフトクリームの上の部分を服に落としちまったんでアイスはすぐ拾ったんだが服が汚れちまったからすぐ洗濯に出すために脱がせてな。そしたら旦那の引き締まった体を見ちまったんでアイスで冷えた体が熱くなっちまったってわけでその後は旦那の棒アイスで風紀チェックってなもんよ。オス、さすが稲荷先輩っす。
あたしもトレーナーさんと公園の見回りをしている時に売店でアイスを買ってもらったっす。トレーナーさんと手を繋いでソフトクリームを食べながら歩いているとトレーナーさんが見回りなのにまるでデートみたいだなぁと笑顔で風紀を乱すことを言ったんで家に帰った後でじっくりと風紀チェックをしたっす。さすがバンブーだぜ。乱れた風紀を正したってわけだな。オス、風紀の乱れは心の乱れ、暑さに負けずに風紀チェックっす。稲荷先輩、見損なったっす。いきなりなんで稲荷先輩が旦那さんを裏切って身長2メートル50センチのムキムキマッチョマンと風紀チェックしたとドーベルの部屋の前で拾ったこの本に書いてあったっす。てやんでそいつをよこしやがれ。ははなるほどな。稲荷先輩？バンブー、こいつは同人誌ってやつでタイトルはトレーナーさんごめんなさい、ビッグなハロン棒で成りたトップロード。今度のイベントで出す同人誌のサンプルだな。同人誌っすか？おうよ。これに書かれてるのはこの本の作者の作り話ってやつでほら、バンブーのことも書いてあるぜ。あたしがいつの間にか腕が86本ついたエイリアンと風紀チェックしたことになってるっす。あたしはトレーナーさん一筋っす。わかってるって、安心しなバンブー。他に書かれてんのは、ドリームジャーニー、オルフェーブル、ジェンティルドンナ、川上プリンセス、カレンちゃん、メジロアルダン。なかなか度胸のある人選でオス、作者はドボメジロウっていう人みたいっす。空想ならともかく実際の人をモデルにするのはどう考えても風紀違反っす。親権の持ち出しもやむを得ないっす。まあ待ちなバンブー、この国には表現の自由ってやつがあるんで気に入らねえもんを見せられたからってすぐ暴力に頼っちゃいけねえ。お前さんの名が落ちるしトレーナーさんにも迷惑がかかるってもんよ。それじゃどうするっすか？このままだとこの本の完成品が次のイベントでばらまかれるっすよね。何もできねえさ。せめて今夜この本に書かれてる奴らを集めて慰安会を開こうと考えてるんでみんなでごちそうを食って元気出そうぜバンブー。オス、風紀委員として無念極まりないっす。相変わらずドボメ先生は命知らずだな。一番の被害者は名前のせいでとんでもない風評被害に遭ってるとプロなんだよな。稲荷先輩、今日の学園新聞を見たっすか？おうよバンブー、今回のドボメジローの新作本が永久に公開されねえとか気の毒な話だぜ。昨晩ドボメジローさんの部屋に8人の馬娘が侵入してお話が行われたという情報が出てるっす。事件解決のため風紀委員会の権限で事件に関係がありそうな人には任意の聞き取り調査を行っているっす。わかったぜバンブー、どんときな。オス。それでは稲荷先輩、昨晩ドボメジローさんの部屋に侵入したっすか？おうよ。と言っても本当にお話をしただけさ。みんなおのおのドボメジローの目の前で鉄球を圧縮したりヤクザ顔負けの威圧感を出したり王者の蹴りの素振りをしたりおばあ様に言いつけると話したりコンクリートブロックを頭突きで粉砕したり可愛い合気道の構えを取ったり真剣をちらつかせたりしたぜ。あたしは畳を手刀で貫くパフォーマンスを披露しただけさ。わかりました。迷宮入りで事件解決っす。しかしこれに懲りてドボメジローも真っ当な本を出すといいんだがな。もう新作を書き始めてるみたいっす。ライトハローさんとステルインラブが登場するハートフルラブストーリーらしいっす。そいつは面白そうじゃねえか。完成が楽しみだな。オス、完成したら一冊買ってみるっす。アスクジェンテル、ヤクザジャーニー、ケリオルフェ、イーツケアルダン、可愛いカレンちゃん、ツツキ川上、死闘稲荷、これバンブーも侵入してるだろ。捜査側が犯人とかポートピア連続殺人事件かよ。おうバンブー、前に話してた同人誌だけどよ。オス、あれがどうかしたっすか？あれを旦那に見せたらな、稲荷は身長が2メートル50センチある方が好きなのか？テーマにも捨てられそうな犬みてえな顔で言ってきたからよ。てやんで旦那が一番に決まってるだろうが。って言ってやったんでそのせいなのかその夜の風紀チェックはとんでもねえくらい激しくてすごかったぜ。オス、さすが稲荷先輩っす。風紀チェックに使えると考えるとああいう本も悪くねえなと考えちまったってもんよ。あたしのトレーナーさんもあの本を見せたらバンブーは腕が86本あるエイリアンの方がいいのかってすごい形相で言ってきたんで思わずもしかしたらそっちの方がいいかもしれないっすねと言ってしまったっす。そしたらその夜の風紀チェックは体がバラバラになりそうなくらいすごいものになってしまったっす。
とても疲れたっすけどトレーナーさんのたくましいところが存分に見れて嬉しかったっす。影あるがゆえに陽あり、半風紀あるがゆえに風紀あり。ってわけだな。光と闇のバランスが風紀チェックには必要っす。また一つ勉強になったっす。風紀って言葉がゲシュタルト崩壊したんだけど。これ校内放送で流れてて中等部の馬娘聞いてるの？それはお悩み相談。こっちは多分学園内で大声で話してるだけ。なら何も問題ないな。今日も学園の風紀よし。馬娘ちゃんを愛する同志諸君、チャンネル登録と高評価、ぜひよろしくお願いします。